介護大学。亜脱臼防止の三角筋の巻き方について紹介します。まず三角筋の一番長い部分を相手の正面に来るようにして当てます。肘の部分とこの角の部分の高さを調節します。腕を包み込むようにして布を首の後ろに持っていきます。首の後ろで結びます。余った布の部分も結びでまとめます。動きを制限することで拘縮の原因となることにもなります。実施前にはかかりつけ医に相談してください。